今回は幽霊のサポートをやっていこうかと思います。これまた KKK 君と珍しく、この苗打ちの人ですね。まあ、名前がリネームされてますので違いますが、一応ランカーで黒部扱いの方ですの3人で来ている試合になっています。まあ、今回に関しては、KKK 君がやっちゃってる状況で、この3番目の人も、ランカー損機か損機じゃないかぐらいな形でキュービーが上手い方ですね。あとは、ナタだったりとか、まあここでおすすめで使いたいやつに出してる形が得意な人ですので、まあ特に先行ピックの場合であれば、まあキュービー抜かしてしまって取れるような環境を作ってもよかったのかなと思いますが、まあ KKK 君がやっちゃった状況ですね。まあなるべく今回の、まあ、ここ最近の修正からここに出てくるやつがカスタマイズできるようになってますので、まあ、私はごめんなさい、触ってないのであれですが、基本的には皆さん触っていて使いたいキャラクターがここに並んでますので、ここに並んでるキャラクターがいるんであれば、まあ、基本的には取れるように取ってあげるといいかなと思います。で、この、文国見たことある気もしなくもないんですが、まあ、ちょっとよくわからんですね。まあ構成としては、この状況であれば多分ケケケ君がジャングルで、この3番目の人がミッドかなと思ったら一番上の人にミッドが取られちゃったので、トップなのかな。ただ苗落ちの人がクマするよなと思いつつ、どうなのかなという感じですが、まあ敵が今回ナタ取ってきてますので困ったと。で100目ですね。でこのタイミングの時確か結構ランカーの人が回してて同じような人ばっかり当たってるので、相手の100目 CC の人じゃないかなみたいな感じで思ってたりとか、で多分空気読んでくれたんでしょうね。まあケケケ君がジャングルばっかで私がサポばっかってことなので、普通に MM を選んでくれてる、気を利かせてくれたのかなという状況の感じです。でまあこうなってくると、まあそもそもナタを見たタイミングで、まあ私は基本的には幽霊を当てるか、はたまたまあ、CC 濃いのを当てた方がいいですね。じゃないと、まあ、ナタが止まりませんので、まあ、幽霊ないし、あとはスキル回せなくするためのモーバー、はたまた観音ですね。まあ、このどれかを当ててますが、まあ、結構幽霊当てることが多いかなと思いますが、まあ、状況によりけりですね。何がいいかなって味方に聞いている状況ですが、まあ、敵が、あとは順風寺、白骨と来てますので、まあ、100目もいますから、個人的にはモーバかなと思いますが、羊と一緒にドライブしたいなってのは面白いですね。まあ、ってことで、味方が、幽霊欲しいって言ってますので、まあ、敵のナタ当てで幽霊かなという感じですね。とは言うてもやっぱり幽霊勝率が低いんですよね、悲しいことに。まあ普通に哲学入れ入れのまあサポートですね。でビルドに関してもいつも通りな感じでいってます。ひどいわこれは。ひどいですね、今自分で見ててもやばくないですか。いやー、なかなかシャープな言いようですね。もっと UR1 です。だそうですので、白黒のプレイに皆さん期待してください。相手バグっちゃったな。最後の最後でこれサポートなしですね。アサシンですか？ダブルアサシンで、ナタで、タンクもいないですけど、まあナタがタンクにすればって感じはしますが、なかなか尖った構成して、それダメだろ。ひどいな、めちゃくちゃひどいな、びっくりだ。いやでも確かにこの日ですね、ケケケケ君がこれ打ちまくってた気がしなくもないですけど、まあ一旦この構成でスタートです。やはりそうですね、文国の人ランカーですね。まあいや、敵はレムがサポートで天雷持ってますね。天雷もわりかし強いですし、ただまあレムに関してはせっかくいい位置スキーがあるので、まあそれと同様にフラッシュを絡めれば無限の動きができるもんですから、ちょっともったいないかなという気もしなくもないですね。とりあえず開幕ですね、必ず注意しないといけない点は、敵に100目がいますので、レーザーぶち込まれると大変なことになりますから、100目のレーザーだけは避けるようにしないといけないっていうのがまず一つですね。まあ、かつ
ナタ白骨というようなおせおせゴーゴーな構成になってますので、そこも注意しないですといけないですね。今マップ見てわかる通り百目が映ってないんですね。ということは内側のここですか。これ CC の、ランカーの百目がやるパターンと同じですが、ここ待ちなんですね。でレーザーと通常攻撃でダメトレを仕掛けてきて、ジャングラーがやりづらい状況を作るんですが、ここもちょっとまあしょうがないですが、まあ適宜、まあ、茂みに拾うか、こういった形で私がダメトレで、まあ、死を覚悟しながらダメトレで、モンゴクがしっかり寄ってくれて、あれ、キルにつながるかな、ワンちゃん。惜しいですね。まあ、こんな感じで、ことなきを得ましたので、まあ、ああいう時は必ずサポートが体を張って、ある程度トレードしてあげないと、ジャングラーが安全に青バフ取れませんので、ああいう時はしっかりとブロックしてください。まあ、今回の場合、しっかりとボットサイドですね。ナタが、レーンに移ってましたので安全ですが、あそこで万が一ナタが消えるようであれば、ちょっとまずい状況になりますね。特に白黒序盤戦えるキャラクターではありませんので、低レベルファイトはバカ弱いです。なので白黒が、白黒を使う場合ですね、低レベルで戦わないようにしないといけませんので、そこは必ず注意してください。逆に4レベルになった瞬間のパワースパイクですね。瞬間火力はかなり高いですので、4になるか、それとも3かだけで大幅に違うキャラクターの一つとか、まあかなり違うですね、のキャラクターですね。4になったら化けますね。まあ逆に4になっても全く化けないというところで行くんであれば、四季。全く化けるの場の字もないですね。まあウルトで送迎できるようになるぐらいですか。なので、キャラクターによって何レベルやばいのかなっていうのは、よく分かった上で戦う必要がありますね。逆に、純富士とかであれば、レベル1から2スキでぶっ壊れたダメージが出ますし、はたまたガルダに関しては1と2揃った状態でとても強いですね。ここもしっかりとキルに絡んで、1ですね。ただ、うまいな、06じゃなくて。うまい、ナイス、ドラテク、ナイス、スキル1。いいですね。さすが。この方、クマめちゃくちゃうまいですね。で、レベル上がったので、ここで CC 入れながらコツコツですね。でとりあえず、執事君にしながら撤収して、トレードは3-1でとてもいい。助けて！危ねえ！センキュー。いや、かなり危なかったですね。いやー、反転します。怖えー。いきますね。白黒が、さっきの白黒ミッドのところはうまかったですね。綺麗に、くぐりましたね。いやー、それ連れてこないで。いやー、それ映った。いやー完全に、いやー連れてこんで欲しかったですね。クマも死にますね。しょうがない。あれはしょうがないですね。まあ、うちらがあそこでリコールしとったのが良くなかったっちゃ良くなかったですが、あそこ、いけんくねえか。キー。いやー、OK トレードかと思ったら、大惨事になっちゃいましたね。まあ、しょうがない。そういうこともありますね。まあ、なるべく死にかけな時は、おとなしく一人で死んでほしいですね。巻き込み事故は注意ですね。で、このまま、まあ、バフが湧きますので、ごめんなさい、カエルですね。が湧きますので、二人でカエルこうですね。まあ、クリティカルがありますので、ここからのスポーンでグリーンでグリーンでやっていけばかなり早くやれますが、まあ、一応ちょっと怖いんで、チェックしますか。まあ、大丈夫ですね。クマも一応寄ってくれてたので、あそこはやりやすいですね。で、敵が赤バフクリア後、こっちに来てるような状況ですね。いや、てか、なんでこれ、貯金箱出てくんだ？勘弁してほしいですね。いや、下側だいぶこかれてますね。いや、赤バフやってないかな。しっかりと今回は白黒ですね。がリコールして赤バフチェックしに行きましたね。で、こっちは、その赤い間に、宝箱処理という感じで撤収して、ジャングルに寄るというような感じです。うまいですね。クマしっかりと行きましたね。いや、レムがウルト立って巻いてますから、白骨もこれこちょこちょしてきますからね。ちょっとめんどくさいですね。いや、ガチガチに挟まれてますが、白黒が飛んでいき、これはやれそうじゃないか。OK ですね。いや、これはちょっとだるいな。まあ、立ち上がりは86ですか。まあ、ちょっと負けてるので、トップタワーが折れねえかっていう感じなんですが、折れましたね。うん、ファーストタワー相手側ということで。
ダブルアサシンですからね。まあその2枚アサシンがいると、まあ良きも悪くもっていう点ですが、まあやはり低レベルタイトファイトですね、スキルファイターになりますので、まあダメージは出てくると。ただタンクが敵今回なっただけですので、うちのガチガチなタンクのクマですねがいる場合、なかなかしんどいんじゃないかなと思いますが、完全にグルグルしてますね。ドラテクミスティックスタイルですが、まあ順風寺がここでフラッシュで7分ちょいちょいですか。で宝箱も回収しながら、てかマジこの貯金箱出続けるのやめてほしいんですけど、あ、私がおすすめ買うの間違えてんのか。いけるかそれ。死にかけを突撃しに行きましたが、ウルトから通常スポ、ただレムのズッコーンに抜けたが逃げ切れずと。まあ取りこぼししっかりして11交換ですかね。展開はきつめですね。とりあえず給湯中が、まあちょっとナタ、まあそもそもナタがね、やっぱ MM マッチアップするのしんどいですから、まあ下茂み待ちからのナタ処理室ですね。ここは給湯中に頑張って釣ってもらった上で殺したいとこですね。いやー、それ映っちゃった。よー。まあしょうがないですね。殴りたくなる気持ちもわかりますので、まあとりあえず一旦ここは仕切り直しですね。まあ、白黒に関して私がついていったところで若干白黒とシナジーはあまり良くないんですが、まあ、ここは延命できるかな。できない。ただ、まあ、ヨーレウルト強いですから、ウルト最中通常しっかりと入れていけば、今みたいな形で倒しきれます。なので、ダメージ出ないと思いきや、ヨーレ地味にウルトですね、と通常にスキーでかなりダメージが稼げますので、まあ、しっかりと AA と通常ですね、まあ、一緒か。AA 通常アタック、オートアタックを入れながら戦っていくというのが大事です。ここも来るの分かってますので、とりあえずという感じですが、まあスキルがなかったみたいですね。あと、まあ今回クマの人を作ってますが、最近鉄拳制裁をちょこちょこランカーの人も作ってます。やはり、範囲のスローと、特殊効果の、攻撃速度とか低下っていうのも含めてとても優秀なスキルになりますので、悪くはないと思いますね。まあ、なんタンカーが、作って敵の、瞬間火力マークスマンに張り付いてしまえば、比較的、火力を低下させるようなことができる。まあオーメンですか、ロールでいうオーメンみたいな感じの使い方ができるっちゃできますね。今回こっちの氷鎧だと攻撃速度低下バフなかった気がするんですけど、行き過ぎタゲ切ったってことですかね今。白黒のウルトのグリーンですねが、無敵でターゲになりませんので、あの最中はうまいこと使えば敵のスキルを避けるっていう形で使い方もできますから、まあ練習が必要ですが、うまくいけばって感じですか。ナタがすげえとこまで行きましたが、まあ味方に囲まれて処理されて、そのまま続けてレムも引っ張られるというような状況で、ここに来て、スコアが11対11ですね。でクマさんがまだ12になってないのでタクシーできませんが、とりあえずミッドに流れつつ、視界ですね、まあ、バフこの辺も含めて回収ですね。で、まあ、敵、ジャングラーが湧いてますが、なるべく早めに集合ピン出して味方に取ってもらうというような形でサポートをする場合ですね、やはり相手のジャングルの視界を取るっていうところは心がけた、これリセットしちゃいますね、心がけた方がいいと思いますね。まあ、何すればいいかわからないんであれば、まあ、味方のジャングルについていくっていうのが一つですが、まあ、それじゃないことができるようになったんであれば、まず第一に相手の視界ですね、を拾ってあげる。ただ、まあ、視界に取ることを命かけてると、ごめん、茂みのフェイスチェックで、持ってかれますので、まあ、茂みどこがやべえかなっていうのも気にしながら、視界を取ってあげるっていうことが大切ですね。ここも、まあ、カエルやってるかなというのも含めてチェックですね。で、まあ、ミッドに2、ボットに1ですね。まあ、ちょっと見えない状況ですので、ここは門獄寄ってあげるって形ですね。まあ、こういう時もしっかりと味方に寄ってあげるっていうのが大切ですので、まあ、その辺はマップ見ながら随時、臨機応変にやってあげると良いと思います。ただ、まあ、門獄が、チェックしてくれてないので、ここはちょっと自前でチェックするしかないですね。まあ、ここに来てスコアがやっと逆転している状況で、私も氷鎧を作ると、まあヨレの場合ここレム来てますね。ヨレの場合は少量作るよりか氷鎧流しますので、そういうのも含めて対抗ですね。でかつ味方が給湯中いますので、と門獄で対抗の効果でシナジーもいいので、そういった形でアイテムは選んでますが、別にショールがダメというわけではありませんので、まあ、ショールでもいいっちゃいいですが、そしたら氷鎧作ると、アクティブアイテムの付け替えがめんどくさくなりますので、そこは注意してください。未だに出てくんな、もうこの本当にもうやめてよ。このおすすめの性能バグってるっちゃば、まあ確かに私が多分一番最初にショールを選んでるので、ずっと出続けてくるんですよね。これ注意しないといけないです。間違えて買っちゃいますから。
あとはまあさっきのシーンであればレムが、ナイフで壁抜けた後はしっかりとフラッシュして、敵をウルトロン CC と1スキで入れてあげるっていうのがまあ要領仕事になりますので、あまりそのフラッシュ蹴散らず、結構硬いですからこれは危ねえな、結構硬いので、頑張って前に行ってあげてもいいと思いますが、ここはちょっと、まあ、しょうがないですね。味方来るのを待ちながらウルとして私が生贄ですね。ただ門国後入りからの白黒が横で MM 捉えてますので、当たり方としては悪くないですね。いや門国ワンチャンいけるんじゃね、それ。うまいことスキル受けましたね。ウィートレードとしては 3-2 ですか。ちょっと良くなかったですね。門国が入りきれてなかったというところと、白黒がうまいこと、順風寺、まあ、順風寺がうまいこと逃げたというような感じですね。あぶねー。百目のスキル打ち上げても解除されないので、まあキャラクターによって違ってきますが、百目に関しては打ち上げですね。栄翔入ってしまえばそのまま出てしまいますので、まあ、その辺はちょっと覚えておいた方がいいかもしれないですね。まあ、キャラクターによっては、栄翔が中断されるスキル多々ありますので、まあ、例えばの話、まあ、よく私が言ってるの、黒部屋ですかの、突進、2スキかな ?1 スキ、2スキだな。2スキ突進系スキルはほぼ、リセットされませんが、毛量のノックバックで飛ばされたりとかしますので、まあ、そういった、どのスキルがどの挙動でキャンセルされるかっていうのは覚えておいた方がいいですね。ここも黒部屋に突っ込んでいって、門獄突撃し、いないですね。眠りなさい。まあ、こんな形でしっかりと味方のクマに対して乗ってあげるといいですね。ラグイ、まあ私は比較的ピング安定してますが、ここも敵待ちからスタートしてますが、私のこのカタカタな方なんで、まあ、ウルト展開されてそのままって形で、まあ、ただ今のはあんまり本来よ、褒められた確認方法ではないので、やっぱりあの時間帯、あそこはちょっと注意しないといけないですね。どこに行くかわからんのじゃってやつですね。ドラテクプロすぎて、ここもまあしっかりと寄ってあげるような状況で、百目がワンコンしようとした結果、急騰中に寄ってたうちらに刺されると、まあ、結構やっぱ上手い百目の場合、街からのウルトワンコン狙ってきますので、まあ、そこはかなり注意しないといけないですね。ほら、ナタが消えましたね。いや、乗り切れなかったですね。おお、白骨頑張った。ただ、こちら側の優勢になってきて、目流れになってますので、このままなんとしてもアドバンテージを作りながら勝っていきたい試合ですね。まあ、ヨーレに関しては、固くしておけば、ここまで固くなってますので、わりかしボコボコに殴られても、とウルトを覚醒もすれば、だいぶ固くなりますから、それによって、かなり粘れますね。で、集団戦の際も、まあ、フェイスチェック、こういう形で、まあ、今、門獄の、タマーチェックでそういう風に見せてもらってますが、まあ、こんな感じでかなり、羊にしておくとナタとかも厳しい、戦いを強いられることになりますので、うーん、キャラ的にウルトと1スキで万能な CC を持っているっていうところからするんであればかなり強いですが、ビルドをしっかりと、まあ、今回みたいな形でタンクで敵に合わせてかましておかないとやはり耐えれないっていうところと、まあ、ウルトだけは展開しておいてあげないと、きついですので、しっかりとウルトは叩くですね。もうとにもかくにもウルト叩いて、まあ、今回であればマークスマン狙われますので、そこの近くでこちょこちょしてあげるとそれだけで OK ですね。ここも、すかさずフラッシュで順風寺を CC でロックという形で敵は4落ちですね。まあ、ここで白骨レムが上がってきますので、できる限り終わらせたいところですが、敵もウェーブを全力で止めに行きますね。ただワンチャンこれ終わらんかな。いや、しょうがないですね。白骨が全力で 1-2 使って落としましたね、ウェーブを。これは死ぬか。死にますね。しょうがない。粘れるか。いけるか。これレム越え、あ、いけそう。危ねえ。ミニオンやめて。OK ですね。セーフですね。ただまあ、ミッドウェーブを押し込まれてますので、敵は守るしかないでしょうね、これは。危なかった。まあ、本当に、
とにもかくにもヨレイに関しては敵のマークスマンか味方のマークスマン、どちらかを敵を攻めるか味方の方のマークスマンを守るかですね。今回は必ずナタが給湯中突っ込んできますので、給湯中うまいな、運びましたね。給湯中の近くでウルトを展開してあげると、まあ延命につながるのかなというところですが、あれ死なんかウルトで大丈夫か、行き過ぎですねこれ、巻き込まれてましたけど大丈夫か。いやマジよく粘った。そのまあ、かなり、幽霊強いのが、ニスキの最中殴れば一定確率で相手が羊化しますので、そこはかなり強い部分ですね。いやーこれはさすがに死んだかな。いやクマちゃんうめえ。いやーそれは神運びですね。2回目ですね。さっきも給湯中運んでましたので、クマのこの運び方バカうまいですね。ただところがどっこい、お給湯中も知らなかったですね。うまいっすね。今のはビビりましたね。まあ、ああいう感じで助けるウルトの仕方というのも一つありますので、あれ本来死んでる位置がしっかりクマ運びで延命できたというような状況で、めちゃくちゃうまいっすね。あと、うまいクマだとウルトを使ってベースに走っていくんですが、そのベースも一瞬、ホームに追加して回復だけ効果を付与するっていうようなすげえうまい仕方しますので、乗れんかったっすね。いやー、まあ、あんなに頑固来られたらたまらんすよね。しかも今ブレーキしてませんかね、多分感じとしては。ただちょ、この位置行くと私が相手のレムだったりとかその辺にパヒョられそうで怖いんですが、いやー、給湯中大丈夫かな。いやー、バカ追われてますね。まあ、しょうがないですね。どうしますかね。まあ、ただ、私めちゃくちゃこれ硬いですので、ウルトも含めればなかなか落ちない状況ができてますから、まあ、ここから丁寧に行っていきたいですね。やっぱりちょっとしたミスで吹っ飛びますので、そこをないようにって形で行きたいですが、いや、これは倒しに行きますね。ただ、下側のタワーがちょっとあんまりよろしくはないですが、カエルがだいぶウェーブをしてますので、まあミッドとトップが折れてますから、あとはボット側ですか、をしっかりとやっていきたいですね。お、白黒が頑張ってキル入ってますので、ただまあ相手のアサシンプラスナタが残っている状況ですが、まあちょっとね、やっぱ何らかで100目も痛いですから、ここは暴毒で魔法耐性マシマシにしていく状況でいこうかなと思ってますね。まあ HP でやはり魔法防御上がりますので、そこはかなり強いですね。美味しい。これ GG ですね。これは多分間違いなく GG だと思いますが、まあ万が一があります。いや、でも、給湯中もいますから、多分大丈夫そうですね。ただ、レムがしっかりと、ここですね。最近、多いんですが、無理だと思ったら、必ずどっちにしろタワー止めても死にますので、それであれば決死の覚悟で、ウェーブ処理に行くという形。これするだけで若干、ミニオンが、まあ、仮に倒せなかったとしても、ウェーブがベースに届くまで時間が稼げますので、それによって、味方のリスポーンを待ってという形ですね。まあ、たとは言うても今回かなり、こっちのウェーブ押せますので、これは殴って終わりにしたいんですが、ミニオンがいないんですよね。これめっちゃ怖い。あぶねえ。まあ、4落ちでミニオンのウェーブ来る。ただな、今回100目残ってますので、レーザーで死にかねない状況ですが、できればこれは終わらしたいとこですね。まあ、どうもこうなったら私が突っ込んでウルトするぐらいしかないですね。で、あとは味方が殴ってもらうような状況で。これもタゲ持ちながらでいいですね。多分殴れば終わると思うんですけどね。いや、マジ。いや、これは殴って終わらせてほしいですけどね。OK ですね。危ねえ。結構ギリギリでしたね。まあ、クマがうまかった。あと、さすが元 UR1 位のケキケ君というところで、まあ、その辺も含めて、だいぶ、良かった試合ですね。まあ、ミントの門獄もダメージは多分出てますね。ですよね。っていうような状況ですので、良かったですね。まあ、ヨーレに関しては本当にウルトをしっかりと展開して、味方を守ってあげるか攻めるというどちらかの立ち回りがいいと思います。現状サポートの中ではかなり重たい CC かつ、強い系のキャラクターのアンチの、ピックとしてとても優秀な幽霊になりますので、まあ、初心者の方はサポート練習という形で幽霊しっかりとフルタンクビルドにしてやってみると良いと思います。良ければチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でバイバーイ。